こんにちは。あら、渚くん、チコと会わなかった？さっき渚くんのところ行ったけど。それより旬は？あ、旬くんなら今日お父さん帰ってきたからさっきマンションに戻ったけど。マンション？あ、ちょっと待ってね、チカに電話するから。もしかして旅館に行ってるかも。あれ、渚くん？でも付き合っていくうちに態度がどんどんクールっていうよりも冷たくなってて、私に興味なくなったって聞いても別にっていうだけ。もしかして他に好きな人でもできたかと思ったら。そっか。でも高校で気の合う友達ができて、こいつなら受け入れてくれるかもってくらい仲が良くて、で思い切って告白したら、まあ当たり前にそういう気はないごめんって言われて、で少し経ったらもうそういう噂が学校中に広まってて、で親がビビって俺だけこっちに越してきたってわけ。そうだったんだ。うん、そいつ自体は全然男が好きとかじゃないのに、俺のせいでそいつまで変な噂流されて相当ショックだったと思う。男の人を好きになっても受け入れてもらえない。だったら女の人と付き合えば自分だって女の人を好きになれるかもしれないって思って、それで女の人と付き合ってみたけど、でもやっぱりなんか違った。自分は男の人のことが好きなんだってより気づかされただけだった。そんなに俊くんのこと思ってるなら伝えれば。いや、いい。あの時みたいにシンを傷つけたくないから。は？傷つくか傷つかないか決めるのはシュン君でしょ。誰かを好きになったら傷ついたり傷つけたりするの当たり前じゃん。超弱虫。渚君のことどう思ってる？好き？好きなのかどうかは分かんない。でも僕も渚に会いたいって思う時はある。それ好きってことだよ。そうかな。うん、好きより会いたいの方がなんか本当な気がするよ。じゃあ僕初めて人を好きになったのかも。渚くんに気持ち伝えてみたら。なんで？渚を困らせたくないし、それに。それに？なんて言っていいか分かんないや。なぎさ、
シュン。俺、初めて会った時からシュンのこと気になってた。僕は逆、日が経てば経つほど渚のことが気になって、もし迷惑じゃなかったら これからもシュンのこと好きでいたい。僕も渚のこと好きでいたい。